高校1年のサトシは最近オンラインゲームにハマっていますが、今日はゲームに勝てずイライラしているようです。あー、また負けた。とてもじゃないけどレベル上げるの難しいな。何か手っ取り早くレベル上げる方法ないかな。アッキーさんって人アカウント強くしてくれるみたいだ。ラッキー、この人に連絡してみよう。アッキーさん、こんにちは。僕のアカウントを強くしてほしいのですが。連絡ありがとうございます。もちろん OK ですよ。早速ですがゲームアカウントの ID とパスワードを送ってください。ありがとうございます。 ID、 パスワード、よろしくお願いします。やった、これでやっとレベルが上がるぞ。それから数日後。どれどれ、アッキーさん、もうかなりレベル上がってる頃かな。あれ、ゲームにログインできない。あれ、パスワードは変更されてる。アッキーさんに聞いてみよう。あれ、アッキーさんのアカウントがなくなってる。もしかして乗っ取られた。サトシは見知らぬ人にゲームの ID とパスワードを教えてしまったばかりにゲームのアカウントを乗っ取られてしまいました。このようなケースは刑法の電磁的記録不正作出及び変容罪という犯罪になる恐れがあります。不正なアカウントの乗っ取りは不正アクセス禁止法違反になる場合もあります。アカウントの ID やパスワードは人に教えない。知られないよう管理しましょう。アカウント乗っ取りの被害にあったら税務管理者や契約に相談しましょう。